どうも、バースリクです。私、最近 UNEXT で配信中のチルランがめちゃくちゃお熱で、新選組、やばい。原田佐之助激推しなんですよ。でも、新選組ってやっぱ京都のイメージ強いじゃないですか。ただね、調べたら、原田佐之助の終焉の地が東京にあるんです。なので今日は、ガラシャちゃんを連れて、原田佐之助の終焉の地に行ってみよう